はい、皆さんこんにちは。ヨカジェネレーション代表のミキゾウでございます。いつもチャンネルご視聴いただきましてありがとうございます。今日もインドからヨカ哲学講師永井ゆか先生の登場です。はい、ナマステ。ナマステ。いやー、ちょっと前回はですね、四重気なる、まあこれリンク載せておきますから、前回の動画から見た方が今日の動画も深まるかなと思うんですけれども、四重気なる人生の25年ずつに区切って4つのフェーズがあるよなんていうすごい深いお話をお聞きして、自分の人生もちょっと振り返るきっかけになったんですが、なんか、うん、今日はあんまり聞いたことのない、ミキゾーも初めて聞くなと思ってお恥ずかしい限りですが、今日の言葉もね、はい、似たような言葉は聞いたことあるんですけど、ちょっと発表していいですか。はい、プルシャールタ、ドドーン。プルシャールタ、はい、そうです。プルシャとかはよく聞くじゃないですか。うん、でもプルシャールタに、プルシャーの後にアルタっていう言葉をつけたのが、うん、プルシャールタっていう言葉。なるほど、プルシャールタ、プルシャールタ、なるほど。このプルシャールタについて今日はちょっと聞かせてくださいよ。なんかどうやらまた深い話になるというスタッフから触りを聞いてますけれども、僕は初見で聞きたいから言わないでって遮って今どうぞ、はい、お願いします。はい、プルシャーっていうのは私の本質、私自身ですよってよくヨガスートラでも使う言葉なんですけれども、そこの後にくっつくアルタ、この場合のアルタっていうのは目的っていうような使い方をするので、なので合わせると私の人生の目的っていうのをヨガス、ヨガの哲学。めっちゃ深いじゃないですか。そうなんです。また4つ？はい、今日も4つです。四重気から四重気に続き、今日は四に関わりのあるテーマですね。なるほど。じゃあ、僕はミキゾーが人生で持ってる四つの目的みたいな聞き方をすればいいんですね。はい、おっしゃる通りです。はい、ぜひ教えてください。はい、はい、そうですね。皆さんもこう人生の目的っていろいろあると思うんですけれども、はい、実はもうこれはインドの哲学でもそうですし、西洋的な研究でもどちらでもそうなんですけれども、人生でバランスがとても大切で、一つだけしかないのって、どんな素晴らしい成果を成し遂げても幸福感っていうのは実は弱かったりするんですね。なので4つのバランスっていうのがとても大切なんですけれども、じゃあその4つが何かっていうと、まず1つ目はダルマ、聞き覚えがあるかなと思うんですけれども、ダルマっていうのは、はい、私たちの人生で行うべき職務、うん、職務であったり、あとは、まあ、役割、義務みたいな、うん、やるべきことなんですけれども、それが何かっていうと、まあ、道徳的な成就って言い方をしたりだとか、まあ、自分がこう社会の中で与えられた役割を全うする、やりがいを持って行う仕事を全うさせていただくっていうのは、それだけで大きな幸福感を感じれますよっていうことで、うん、一つ目はダルマを成し遂げることが目的になります、うんうん、では二つ目がアルタっていうんですけれども、アルタってあんまりヨガ哲学では使わないんですけれども、うん、まあ、でもやっぱり人生の中では必要なもので、アルタが何かっていうと、まあ、繁栄であったりだとか、うん、経済的な成功のことを意味します、うんうん、でこれもやっぱりさっきお話しした四重気の中で言うと、過重気ですね、家で住んでる時っていうのは、やはりそのある程度自分自身で富を持つことによって、家族と一緒に平和な暮らしを得ることができるっていうことで、うんうん、ヨガ哲学であんまりお金を稼ぎましょうって言い方はしないんですけれども、うんうんうん、だけれども自分の人生でやりたい時にやりたいことをするために必要な最低限のお金っていうのはやはり必要ですよっていうことで、なるほど、人生の目的の一つとして加えられています、うん、なるほど、うんうんうん、で3つ目、うん、カーマになります、うんうん、カーマっていうのは
喜びであったりとか、まあ、あと割と快楽的な意味で使われることがあって、まあ、あのカーマスートラっていうあの男性と女性の関係性について書かれているような文献もあるんですけれども、まあ、そういった形であの愛っていうものも含めてカーマに入ってきます。うん、でやはりね、私たちせっかく生まれてきたのだから、だからこの物質的な楽しみであったり愛情であったり、そういった、まあ、間違えてしまうとそれが執着になってしまうんですけれども、うん、楽しみっていうのも人生では必要ですよねっていうことで、うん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 、それもあの一つカーマっていう形で受け入れられています。今言った3つっていうのが、まあ、割とこの物質世界の中で楽しく生きるための3つなんですけれども、はい、やはりこの3つに執着してしまうことってとても危ないんですね。ほうほう。で最後に出てくるのが目者になります。目者、はい、はい、目者はあの以前動画で解脱だっていうお話をさせていただいたんですけれども、はい、うん、最終的にこの物質世界のものに執着してしまうと死が怖いって、死にたくない、永遠の命が欲しいってなってしまうので、なのでこうある程度ものを手に入れたとしてもそこに執着せずに最後には手放して、で自由をもう一度取り戻しましょうねっていう期間が、まあ、さっきの四重期で言うとサンニャーサの期間に入ってきて、これも必ずないといけませんよっていうことで、今どこを生きてるかによっても若干違うんですけれども、うん、人生全体を見た時にはダルマ、アルタ、カーマ、モクシャの4つが全部必要ですよっていうふうに言われてます。なんかなんていうかな、そのインドの哲学というフィルターを通して聞くとすごく、うん、まあ難しく聞こえる人いるかもしれないんですけど、なんかご自分の、まあ、僕46歳ですけど、人生を振り返った時に、はい、まあ、結論そうなってるよねっていう。そうなんですよね。うん。なんかこう、自分が、この、例えば633の教育過程での、なんか、その、コミュニティにおける役割があり、で、社会人になると、やっぱり仕事を覚え、で、そして、まあ、僕は遅かったですけれども、うん、まあ、結果結婚をし、みたいな。で、このままこう、キャリアを、積んでいって、僕がまあいつぞやか引退することになると、まあエゴらずに最終的には手放していけよみたいなことを、まあヨガの哲学ではそう説かれてて、でも日本の実生活でも同じじゃないかなっていうふうに聞こえちゃった、うん、はい。でただここで最も大切なのが、はい、このどれか一つに依存してしまうとすごく危険なので、例えばダルマってこう役割って大切なんですけれども、はい、そこに執着してしまうと仕事中毒みたいな形で、うん、もうそれこそ家族をないがしろにしてしまって、はい、で何も残らなかったっていう風になってしまったりだとか、はい、もちろんお金であったり快楽に、はい、執着してしまっても危ないので、なので全てバランスよくっていうのがこの哲学では大切だよっていう風に言われてます。なるほど。ちょうど僕は娘がちっちゃいんですよね、はい、1歳何ヶ月とかなので、この娘がもし生まれなかったら、結構今まあコロナでね、やっぱり仕事としてはこう、うん、まあダメージ受けたところからもう一回こういろいろこう上昇伏線に乗っかっていかなきゃいけないっていうところだから、もし娘の存在がなかったら仕事っていう風になってたかもしれないですね。ありえますね、ありえますね。でも逆に、うん、だんだんこう娘がまあパパとかって喋るようになってきまして、まあむちゃくちゃやっぱり可愛いんですよね。ってなると、まあ、若干朝なんか仕事行きたくないななんて思う時も初めてです、こんなの人生で。あ、そうなんですってところがね、なんかこううまくできてるなという、うん、うん、誰かがなんかどっかで見てて、こいつにはちょっとこうなりがちかもしれないから、この愛を与えてやろうみたいな。で、こう愛にこう溺れかけると、あ、こいつちょっと溺れかけてるからちょっと仕事大変にさせてやろうみたいな、なんかまさに誰かが見てんじゃないかみたいな風に、もう自分の人生では、あ、うまくできてんなという風に感じました、うん、そうなんだ。それがプルシャールタ。はい、そうです。これは哲学書で言ったらどの分野で出てくる言葉なんですか？
やっぱり割とレーダンタっていうバカバットギータに近い考え方の人たちがもともと持っていて、でこれもやっぱりもともとインドの思想の土台にある部分なので、なのでその考え方をこう部分的に解説してくれてるのがバカバットギータだったりします。なるほど。じゃあどの哲学書でもやっぱりそのベースにしてる以上そういう話は出てくるっていうことですね、箇所箇所でね、はい、面白い。ただヨガスートラに関してはもう最後の目視者に非常に偏ってたりするんですけれど、ど、面白いです。皆さんどうですか、プルシャールタ、プルシャールタ、プルシャールタ、僕も初めて聞きましたけれども非常にこう、まあ国流派関係なく全ての生きとし生けるものに、まあ、関係する人間にとってはね重要な言葉のように聞こえましたが、皆さんにはどう聞こえましたでしょうか。やっぱり哲学面白いですね、ゆか先生。この、コロナでこうゆか先生と一緒にこうおしゃべりするようになって、自分もこう視野が広がったし、なんか今までこう抽象度高くふわっとしてた言葉が、やっぱりこう何千年の歴史の中でこうヨガの世界ではこういう言葉があるんですよっていうところで、なんか答え合わせになってるような気がして、非常に勉強になっております。ありがとうございます。そんなゆか先生の大人気ヨガ哲学講座オンラインで受けれるシリーズが8月9月10月と毎月のように、ヨガスートラだったりギータだったりハタヨガプラディピカだったり8回のコースだったりいろんなコースが走っておりますので、よかったらめちゃくちゃ分かりやすいでしょ。そう、この分かりやすさでセミナーが進んでいきますので、よかったら興味ある人は概要欄にすべて載せておきますので申し込んでみてはいかがでしょうかということで、ゆか先生今日もありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。それでは皆さんまたお会いしましょう。ナマステ。じゃあね。